はい、五十嵐です。お疲れ。この前リサーチしようって3人調子はどうだ？声はかけてきました。あ、でも沼田さん、私思うんですけど、やっぱり的中だけじゃなくて車検も重要視しないといい選手は育ちませんよ。私が前から目をつけている選手がいるんです。その選手は的中率も良くて車検も申し分ないんです。だったらそいつを連れてくればいいじゃないか。それが彼女、公式戦に一度も出たことがないんです。は？私も彼女と出会った時から説得を続けてるんですが、どうしても試合に出たがらなくて。試合に出たこともないやつをスカウトしてどうする？記録がないじゃ何にも信用できん。そんなやつとっとと諦めて他の有能なやつを連れてくるんだ。沼田さん、でもそれじゃ、沼田さんからですか？あ、まったく、あの人はいつになったら気がつくんだ。何です？弓道は当てることが全てじゃない。美しい射形、正しい射形があってこそ的中という結果につながるんだ。でもここには本当に正しい射ができている選手はいない。ほとんどが的中目的の射だ。それじゃあ的中が良くてもいずれ射が安定しなくなり当たらなくなる。五十嵐先輩さすがっすね。でもそれだと沼田さんと衝突するんじゃ。してると思う？え？してると思う？いやどうすかね。こんばんは、東由美さん。調子はどう？相変わらずすごいな。君が外すところを一度も見たことがない。東さんが公式戦に出てくれればうちの実業団が正式にスカウトできる。でもこんないい射をしているのにどうして試合に出たがらないんだ。なんでこんな夜中に一人で練習なんかしているんだ。試合に出る気がなかったら練習する意味なんてないだろう。
もしもし。俺だ。どうだ、声かけたやつから連絡来たか。3人中2人はチーム加入の連絡が来ました。そうか、あと1人欲しいな。明日の団体戦でもう1人見つけてきてくれ。沼田さん、もういい加減その考え方やめませんか。沼田さんは分かってないんです。今後選手たちを長く使っていきたいなら、的中だけじゃなくて射形も重要視しないと、安定した的中なんて出せやしないんです。私が沼田さんの立場なら絶対にそんなことはしません。だったら好きにすればいい。え？俺が欲しいのはよく当たる有能なやつだ。試合に出て結果が出せない無能じゃない。お前が俺に歯向かうなら俺はお前を切るだけだ。もう連絡してこなくていい。あ、ちょっと沼田さん。どちら様ですか？私、五十嵐という者でして。何と？いえ、お恥ずかしながら、昨日、クビになってしまいまして。弓道のご経験がおありで。大学進学と同時に引退しましたが。で、無職のスカウトマンがここに何のご用ですかな？今まで東選手をスカウトしようとしていたんですが、スカウトマンをクビになってしまいまして、ですので最後に一度ご挨拶をと。そうですか。この子はどうですか？いい選手でしたか？ええ、2年前初めて彼女に会った時からずっと彼女の車に惚れ込んでいました。でも彼女は私のスカウトに答えてくれなかった。試合には出ないという彼女のスタイルを私は崩すことができなかったんです。試合には出ない、そう決めたのは私だ。え？申し遅れた。私の名前は東郷、この子の父親だ。弓は弓道を3歳の頃始めた。そして18歳になるまで一度も試合に出たことはない。一度も？ああ。なぜですか？弓道は柔道、剣道、相撲などの対人武道とは違い、動かない的に向かって何年も時間をかけ己の完璧を目指し射を磨いていく。しかし試合という場に出た途端、己の目標は勝利、すなわち的中となってしまう。どうだ、身に覚えはないか？私もかつて君と同じスカウトの仕事をしていた。15年ほど前、この道場で当時天才と言われた男の弓道人生の最後を見た。その時私は思った。弓には君と同じようになってほしくはないと。
これが私が弓に試合に出ることを禁止した理由だ。そうですか。私の射を見て。わかりました。お邪魔をしてしまったみたいで失礼いたします。まあ待ちなさい。昨日ここで開かれた大会、君も来ていたね。その時君が連れの男に話していたことを聞かせてもらった。弓道は当てることが全てじゃない。美しい射形、正しい射形があってこそ的中という結果につながるんだ。そして私は君の考えと私の考えが似ていることに気づいた。試合に出ないということ以外はね。君は過去に失敗を犯してしまった。しかしそれでも実業団のスカウトとしてまだ弓道に関わろうとしているのは君自身にまだ未練があるからじゃないのかね。私は何よりも弓道が好きでした。自分のダメなところを見つめ直し修正してまた的に向かう、これほど自分と向き合える武道は他にないと思います。でも私はある時を境にそれを忘れてしまった。その悔いがずっと頭から離れなくて、選手を引退した今もこうしているのはその未練に引っ張られているからだと思います。私がもしお前に試合に出ることを許したらどうする？私は試合に出たい。五十嵐君、その未練君の弓道で話してみないか。夜に浮かんでいたクラゲのような月が馳せたバス停の背を覗けばあの夏の君が頭にいる。だけ夏日乾いた雲
Thank you.